リコンスタイルをご覧の皆さん、 TKO 木本でございます。そう、あのコミットした木本です。ダイスアップタクシーのお披露目です。うわー、こんにちは、ダイバースタクシーとなりました。すごい、上手です。すごい、ドライバーさんのユニフォーム姿での登場となっているんですが、とっても、ね、着こなしていらっしゃって似合ってるんですけれども、かっこいいですよね。かっこいいですよね。あ、そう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 、後ろの部分とちょっと腕の部分にちょっとあの身が引き締まる思いですね。こうピシッとこうなりますね。おしゃれやし、あのちょうどタクシーに乗ると、一番この背中の部分だったり、この肩の部分って見えるところじゃないですか。ちょうどね、お客さんから見えるところですから、どうですかっていう話ができますよね。本当ですよね。そんな風にこうロゴがピシッと入っていて、こうなんかこうユニフォーム制服着るとなんかこうシャキッとする感じがしますよね。かっこいいです。ありがとうございます、はい。あら、あ、何やらネクタイ外しちゃう、はい、あら、じゃあお座りしましょうか。ますね、お願いします、はい、せーの。どうですか。かっこいい、割れてる。結構、はあ、結構流れ場でしょ。結果にコミットしてます。コミットしてるでしょ。いや、本当になんかこうちょっと触りたくなるような、あのかっこいい40代の中じゃないですね。いや、20代ぐらいのね。いろんな現場に行ったらグラビアアイドルの人にチヤホヤされる。はい、それが変わりましたね。そう、すごい嬉しいことですね。すごい嬉しいですね。だから今僕いろんなグラビアアイドルの人にちょっとあのプチトレーナーの顔してこうした方がええでみたいなこと言って、結構友達が増えましたもんね。そうですね、健康オタクになって全然関係ないのに急に美容液とかそんなにも凝り出してるから、急にちょっとなんかちょっとお姉みたいになってきてるんですよね最近。でその背中が結構変わってきたのが自分の中で嬉しくて、だから自分のあのホームビデオでね、据え置きにしてね、で自分の歩いてる姿ちょっと撮ってみてムービーでで自分で見たりして、一番は相方なんですけど、あのちょっと僕責任感じてるのが、あのまあコンビでよくいるじゃないですか。で僕その2ヶ月間ご飯食べない時は、まあ、お弁当の日とかはもう蓋に先にご飯どさって取ってもうボーンって置いて、木の下に本当に犬の餌みたいにこうあげてたんですよ。はいって言って、でご飯好きやからブワー食べるんですけど、僕のせいでブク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 今人生マックスに太ってるんですよ。 TKO2 人合わせたらあの前と多分トータルの数字変わってないんですよね。僕のなんか分が向こう行ったみたいな感じになって、それ責任感じてるから、ちょっと僕がいろいろアドバイスして木下君痩せさせたいんですけどね。